皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは。今は朝です。9時半です。さあ、続きをやっていきましょう。今回は2つ目です。6年生の2回目の2つ目ですけれども、今回もですね、毒舌を期待している方はちょっと残念かもしれませんが、今回結構ね、褒めることが多いです。さあ、まず、この方ですね、茂木健一郎ね。もう受験生でこれ知らなかったらダメっていうぐらいの、すごく重要な人物でございます。で、脳科学者として、超有名でございます。入試問題ですね、小中高全員ですね、中学入試、高校入試、大学入試でもう頻繁に出てくる。特に大学入試でも頻繁だとですね、すごくよく出てきます。で、またこの人のね、脳科学の文章というのが、その文章がまた面白くて、喋ることも楽しくて、ね、人気ももう絶大なわけでございます。そういう、中で茂木健一郎さん登場しております。ただですね、この方どちらかというと自然環境主義者よりでございますね。完全な自然環境主義者はちょっと思えないんですけども、どっちかというとそっちよりでございます。で、脳科学なので脳のね、非常に面白いことをね、言ってくれるというところがすごく楽しいでございますね。で、脳科学っていうのがあるんですけど、これ脳科学って何かなっていうね、思うかもしれませんけども、これ脳のメカニズムを知ると、その生きる方法がですね、あ、そんな生き方があったんだ、そんなやり方があったんだ、そんな考え方があったんだって、心の持ちよう次第で、随分とその出来事、物事の見方が変わるっていうね、そういうようなことが起きるんです。ね。例えば新型コロナウイルスっていうのもありますけども、そんなのに対する対処の仕方っていうのも、ここからヒントがあるかもしれません。さあ、そういうことでございまして、茂木健一郎さん、めちゃくちゃ有名です。よく知っております。それで、今回はですね、脳を生かす勉強法っていう、これ題名なんですけれども、この人の本であれば、間違いないです。どれ読んでも大体めちゃくちゃ面白いと思いますわ。で、そのうちの一つ、今回勉強法ってことなので、結論がね、結論が勉強しなさいで終わっちゃうんですが、その途中が非常に面白い。この茂木先生の話に関しまして言うとですね、この趣旨ももちろん大事なんですけども、茂木先生の文章は切り口が多数あるんですね。これどういうことかというとですね、ちょっと算数の図形を使ってお話ししようと思います。一般的な文章ってこんな感じなんですね。わかりますかね。このちょっと歪んだ感じの三角形で、ここの辺が一番長くて、ここが主張なんですね。で、主張に主張を言うためのサポートとして、この2つの流れがありますよ。この2つの流れがあって、そしてこの主張の流れがありますよ。こんな感じなんですね。切り口的には1個なんですね。ところがですね、森さんの文章ってはどっちかというとこの円に近くてですね、円のどっか一部分を微分するとですね、この線が出る、いや、その微分はいいんですけども、その接点をね、引いたとしたら、ここにも接線ができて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 、いろんな方向で楽しめますねっていう、そういう感じの文章ではあります。はい。ただし入試問題ということを考えると、残念ながら上みたいにですね、このうちの一部、はい、実はここが中心だったんですよという中心を見つけて、やはりその中心で物事を考えないといけないということは確かにあります。ありますけれどもね、そのメインディッシュ以外に、他にも、読みどころはあるんだよっていうね、はい、何もクライマックスばかりが全て一番楽しいわけではないということで、マニアックな読み方がいっぱいできますよということで、演じ構成がその人を褒めるのはあんま少ないんですけど、これはめちゃくちゃ褒めてますね。さあ、で、今回の、趣旨なんですけれども、これですね、本文にボンボン出てきてるので、もう耳にタコ状態だったらだと思いますけども、セキュアベースですね、セキュアベース。で、主に親によるセキュアベースです。なので、自分がその安心できる状態っていうね、ところにある。どこに書いてあるかな？右側のページの上のあたりに書いてますね。なので、どんな失敗しても、お家に帰ったら、親がいて、家庭があって、もしくは保護者がいて、その家庭があって、そしてそこで安心できるんだと、そういうセキュアベースでございます。ね。こういうのがあるんじゃないかな、というふうな考え方
ですね。屁くず言っちゃいけませんよ。その家庭によってちょっと違うじゃないかと、あるんですけど、多少の違いはあるというのけれども、セキュアベースであるという、まあ、これが子供である。で、そこでですね、これがあるからこそですね、これがなくなったらダメなんだけど、これがあるからこそ新しいことにチャレンジをできるんです。で、その、変化を恐れませんっていうわけですね。変化を恐れません。で、新しいことにチャレンジすることによって変化を恐れないということがあるわけです。変化を恐れてたらですね、新しいことにチャレンジできないんです。うわ、どうなるかなって、ね、できないんです。次のステップいけないんですね。はい。で、そこでですね、このパターンね、あの超有名な超ベストセラーの本、チーズはどこに消えたっていうのがあるんですね。フームオブザチーズというのが英語なんですけども、このチーズはどこに消えたというのと全く、パターン的に同じなんですよね。なので、そのいつ何が起こるか分かんないから、常に、新しいチーズを探そうというふうに思うわけなんですけども、なかなか、そういう踏み出せないというのがダメですよということを言ってるわけです。で、せっかくセキュアベースがあるんだった、セキュアベースがあるんだった、どんどんチャレンジしていきましょうよと。変化を恐れちゃいけませんよ。だってセキュアベースあるんですからと。まあいうふうなのが、ここでのお話でございます。で、人生ではですね、人生ではそのセキュアベースさえなくなっちゃうことがあるんです。これをやらないとセキュアベースさえなくなっちゃうと。というのが、このチーズはどこに消えたと同じなんですよね。これの説明すると、より長いんだね。チーズはどこに消えたというのは、検索すると説明が出てくると思いますけどもね。うん。ある時、チーズの山を見つけたネズミさんたちがいるわけですごく嬉しかったわけですけども、それがなくなる前にですね、次のね、チーズを探しに行こうという積極的なネズミさんは、それで良かったわけですけどもね。それを、踏んどり返って、そのチーズだけを食べていたという人間さんがおるわけですよ。それがちょっと不幸でございまして、亡くなってから探しに行こうなんて、それではいけませんよ、というふうな感じで言われておるわけです。で、人生ではですね、なんとですね、無理やりチャレンジさせられることもある。どういうことかというと、これが設計ベースがあるうちにやってればいいんだけども、あるうちに何もしないで、設計ベースがなくなった頃に、ああ、どうしよう、どうしよう、どうしようって言ってたら、もう変化を恐れないどころか、変化に対応せざるを得なくなってしまうというようなことがあるわけですね。はい。で、そうすると、これ、チーズは常に探せという結論になるんですけども、無理やりチャレンジさせられるというわけです。じゃあ、セキュアベースない時に、新しいことにチャレンジしたら、当然変化を恐れてしまいますよね。忘れてしまう。だから、セキュアベースあるうちに、ね、どんどん変化にチャレンジして、そして、どんどん、新しいチーズ、新しい目的と、幸せというのを掴むべきなんだな、というようなことを言っておるわけです。もう本当に、そういう切り口が素晴らしいな、というふうには思うんです。ただ、今回はですね、これが、その勉強というところに、焦点がね、完全に当たってしまってますので、なので、新しいチャレンジを、まあ、勉強に生かしなさいよという、まあ、こういうフォーカスですね。こういう、焦点で、今回の文章の問題というのができてる。まあ、そういうふうにして思って見ていけばいいかなと。いうふうには思います。さて、それでは、内容の方に入っていきます。はい。で、問いに入っていくわけですけれども、はい、まず最初ですね、ここから行きましょうね、脱文層に。はい、脱文層に。まず、丸2番の方を先に解きましょうかね。丸2番の方は、しかし注意しなければいけないのは、安全地基地はいわゆる過保護過干渉とは違うんですよと。まあ、これね、安全基地、過保護過干渉という話があります。なので、注意書きをしておるので、もちろんそれに近いところ、は同じ言葉があるようなところということで、まあ、そのね、まあ、E のところに入ると、その場所がぴったりと、安全基地、過保護過干渉とぴったりいくというわけでございます。で、丸1の方になります。これは、逆にという言い方をしますね。はい。で、逆に、自分の中に過去たるものがないというのは、安全の基地がないので、ガチガチに自分を守っているということです。はい。ということは、あれば安全だということですよね。はい。この逆にという言葉、これ関東の方、特に東京の方はよく好んで使う言葉の一つなんですけれども、はい。これ、HMB チーム型言い換えという言い方をしています。ね。HMB チーム型言い換えって何のことかっていうとですね、同じ言
ことを別の言い方をする。で、A チームと B チームが試合をした時に、A チームが勝ちましたという時と、B チームが負けましたっていうのは同じことなんですよね。はい。で、そういうのを、その逆にの前が A チームが勝ちました。逆にの後ろが B チームが負けましたというふうな言い方。なので、言い方はひっくり返っているんだけども、中身は同じという。まあ、これを探すということでございます。そうすると、その、はい、ひっくり返ったのが書いてあるのが、A のところですよね。はい。ということで、どういうかな、はい、ですね。A のところですね。これです。実は真にすごく頑固な哲学や揺るぎない自信を持っている、ね。いうので、どんどんチャレンジできるんですよ。というふうに書いてある。ちょうど逆に。ちょうど A チーム、B チーム型委員会になっているというわけですよね。覚えてくださいね。A チーム、B チーム型委員会ね。次、問いの2に行きます。問いの2は、その時に行きます。じゃその時、ね、はい。こういう福祉があったら、出来事。これ物語文と同じですね。はい。時があったら、出来事と気持ち。場面があったら、出来事、気持ち。時があったら、出来事、気持ちに行く。で、その時どんな気持ちって言われてる。じゃあ、気持ちに行くって言うから、その前に出来事があるんですね。じゃあ、その時どんな出来事があったの？で、前の段落を見ると、もうすべて人生で初めてのことですね。まあ、初めての買い物、電車、デート、いろいろありますけどね。初めてのなんとか。人類にとっては初めてのコロナウイルスですね。さあ、そういう、初めて。どんな気持ちですか？いうふうに聞いているわけですよね。もちろん答えは、いろいろ始めるおときということになります。さて、続けて言います。問いの3ですね。乱文清書。はい。これね、やり方がですね、毎回、ちょっとずつ違ったりします。で、今回はどんなのがいいのかなという。まあ、共通して言えることは、内容一致することですね。内容一致することと、それから、指示語。これそれあれどれですね。あるいは代名詞。それから、接続の言葉。はい。ですから、しかしとか、そしてとか、しかしながらとか、つまりとか、そういう言葉が、まあ、ヒントになりますよ。内容が近いところがヒントです。まあ、これは、共通して言えることなんですけども、これが基本だとすると、じゃあ、実際の格論はどうなるのかなというわけです。今回は流れをつかめセットで考えようという話になっております。で、今回はですね、ここ、もともとね、安全基地である子供の話をしています。はい、そしてそこから大人の場合がいきなり出てきます。じゃあ、この大人の場合で一つ塊先に作っちゃおうよってわけですね。で、大人の場合はどうかな？もし高校だったら、それでも高校だよね、ということで、もしそれでもの形で、つながりができるので、ここでひとまとまりできる。だけど子供はね、ということで、ちょうど子供の話のところですね、大人の話を突っ込んで、それでも子供はということで、その対比を、上手に作ってるということでございます。まあ、こういうところですね、茂木先生非常に上手な文章の書き方をしているんだな、ということですね。はい。では、次、問いの4に行きます。問いの4はですね、これ記号は答えは、運になるんですけども、その四角に入れるところ、歴史を振り返ると何とかこそが人類の発展に寄与しているんだ、ってことね。はい。これね、覚えておいてほしいのは、歴史っていうのは常に権威を使う、その道具であると。日本人はですね、歴史上こういうことがずっとされてきたんですよというと、あたかもそれがもう超正解のように感じます。まあ、現実正解であることが多いんですが、だけども、それをもう完全に信じきっちゃう。そこの真理を掴むわけですね。そうすると、ここで、歴史上ですね、その権威を使って主張したいわけだから、歴史の権威を使うときは、筆者の主張と全く同じなんだというふうに覚えてください。もう一回言いますよ。歴史の権威を使うとき、筆者の主張とほぼ同じ。もしくは全く同じです。弱いからこそチャレンジするんだという主張なので、それをそのまんま答えれば、正解が選べるということでございます。ね。とにかくチャレンジすることが大事なんだというわけです。はい。次は問いの5ですね。そして、5は動物をヒントして、見るわけです。これですね。
人間の場合も同じ現象が起きるということで、人間と、その他のお動物ですね、どこ言ったかな、はい、これ猿のお話をしてるんだよね。で猿のお話をして、その人間というのが出てくる、同じでしょうということは、共通点を探す。そして、その共通点を探すんですけども、その前にですね、こういうのがあります。動物も人間も基本は同じだ。ね。DNA っていうのがあるんですけども、知ってますかね。はい。DNA ですね。デオキシリボ核酸ですね。この DNA を調べるとですね、その生物の構成っていうのがわかるそうなんです。まあ、それがですね、人間と猿を比べたら、まあ、ちょっとしか違わない。ほとんど同じだっていうこと。で、人間と猿どころじゃないですね。ほとんどの生き物っていうのは基本的に共有している、地球で生きるための基本的なものっていうのがあるみたいに、まあ、それが共通しているわけです。なので、その基本同じなんだなということを、根拠にしているわけです。まあ、これはまあ、ほぼ納得できるわけです。で、それからですね、前の段階から同じことを見つけましょうと。それで共通点ですね。共通点を見つける。そうすると、どれような共通点があったか、88行目を見ましょうね。はい、不確実だったときにドーパミンが出る、やる気が出るっていうわけですね。不確実よりは確実の方が嬉しいような気はするんですけども、なんと不確実の方が嬉しいそうなんですね。で、そこで答えは、不確実でも脳は心地よいというふうに答えを書くと、これで確実に、丸になっていくというようです。これの、板書なのでちょっと狭いのでね、短く書きましたけども、皆さんは、指定字数ですね、今回は30字なので30字以内で書ければ OK ということになりますよ。はい、最後、問いの6はね、なんか取ってつけたような問いのような気もするんですが、ここで、もう文はですね、無理やりこの勉強というものに、勉強をこの、ね、肯定するような、そういうお話に持っていきたいんだということになっているわけですね。はい。そして学習にも応用できるというわけですよね。じゃあどういうことですかっていうね。で、この問い5、問い6、これ誘導問題なんですよね。誘導問題。なので、5を基準にして、5の内容で6を答える。まあ、こういうのをセット問題と言います。セット問題。はい。その前の問いの答えがそのままヒントになるっていうね、ことです。そしたら、どういう応用かというと、不確実でチャレンジして脳が心地よいというふうになっていました。で、それを、勉強の方で考えてみましょう。こっちに脳科学ですね。で、こっちが勉強ですね。で、脳科学の方と勉強で言い換えると、できるかなっていうのが不確実です。やってみるっていうのがチャレンジです。心地よいは楽しくなるですよね。なので、自分でやってみるということですね、しかも不確実なものということで答えにというのが選ばれるということになっているわけです。はい、以上でしたけども、どうですかね。なかなか、この選んでいる文章としてもですね、いろいろ楽しかったんじゃないかと思います。で、皆さんもですね、この特に、ここの文章では、文章というか、この作文っていうかですね、問題を作っている段階では、こちらの方、最終的に勉強に、フォーカスを置いているわけですよね。で、確かに勉強もですね、その、確実なものよりは、ちょっと不確実なものが楽しい。まあ、それはそうですわね。例えば、小学校5、6年生の方がですね、小1か小2のね、算数のテストで満点を取ったところで、まあ、あんまり嬉しいかというと、まあ、そんなに嬉しくはないかもしれない。でも、小学校5、6年生の方がですね、難しい中学年生の問題が解けました。まあ、これ嬉しいわけです。まあ、そういったところなんじゃないかなと。いうふうには思っております。ここにね、もう持っていきたいがためにこう作ってるんですが、まあ、演じ構成的にはですね、その前のここですね、ここが、一番、インパクトある内容なんじゃないかなと。で、演じ構成的クライマックスって感じですね。まあ、そういうふうに思っております。この、セキュアベースがあるうちに、どんどんチャレンジしましょうよというわけですね。特に、学生時代っていうのがこれに当たるんですかね。うん。で、セキュアベースがなくなった時に対処できるようにしましょうと、ね。で、それをあんまりサボりすぎるとですね、もう演じ構成もこの人生の中でこの反省することいっぱいあるんですけど、人生では無理やりチャレンジさせられることがあるっていうね、まあこういうことがありますので、ぜひ皆さんのセキュアベースがあるうちに、どんどんとチャレンジする。で、セキュアベースあることがですね、すごく感謝に当たるわけです。
まあ、そのうちのですね、絶大なる赤裸々ベースっていうのはですね、まあ、親っていうのもあるんですけども、保護者様っていうのはあるんですけれども、日本ですよ。はい。もう生まれる場所って自分で選べないですからね、もうその、それこそ運を天に任せるという。で、日本というですね、努力が報われる可能性があるというね、まあ、そういう、国でございますので、日本の、ね、国に対していろいろ不満もあると思います、ね、学校に対していろいろ不満もあると思いますが、それでも、まだセキュアベースの範囲内というふうに考えないと、これからもっとひどいことになるときに、どうなるか、また世界をですね、全体を見るとですね、そうするとこの、日本がいかにセキュアベースであるかということを見ることができます。はい、大きく視野を持つならば世界とか地球、小さく視野を持つとしたら自分の家とかですね、学校とか、まあそういったところになるんだと思います。大人の方は職場ということなんですね。ということでございます。はい、勉強と同時にですね、この問いの取り方と同時にこういう内容もね、非常に充実したものであったので、ちょっとおしゃべりが過ぎたかもしれませんけれども。はい、今回生の生かす勉強、森健一郎先生 のお話でございました。はい、では今回はここまで。ではまたね。はい、次回は終了。